後でしようって思って。そう、今日卵も最初買ってなくて、てかまず具材買おうとして、長ネギとあと焼き豆腐と思って見たらなくて、普通の豆腐にして、でレジしてもらって、そしたら卵のこと思い出して、危なかった。思い出しました。でもそういえば七並べのチャートリーのも焼肉食べれる？七並べのイベントありがとうございます。ちょっと最近七並べ全然してないからな、ちゃんとしますね。携帯変えたりいろいろしちゃったら全然してなかった。そう、1位だったね。私1位だったんだ。ありがてね。感謝です。だけん次は焼肉や。体力つけよう。そね、元気でそう。そんなことがありましたね。まあ確かに元気だけど。元気ですが。焼肉確かに全然食べてないの。最近。麺の方を食べてる。そう。あ、バーベキューしたわ。
違いますよ。自分でね、プライベートね。そうそうそう、うん、明日は久々に寝る。いつぶりだろうか。いつぶりか寝るよ。一日中寝るわ。4度寝はしたい。寝すぎるよ。寝すぎるぞ。イエイイエイイエイ。寝すぎるぞ。イエイイエイイエイ。やめて。起こさないでね。フレーパーやめてください。実際には不可能だけど、実際には不可能ですけどね。見てくださいよ。あ、でもマスクにごめん。不可能は不可能は可能にできるから。よっしゃー、やっとやー。これで目覚ましのことを疑わずに済む。最近疑ってたんですよ、目覚ましのこと。目覚ましは自分でセットして、目を覚ませるために音を鳴らしてくれてんのに、私はなんか違うって、今じゃないって、あと1時間後やって勝手に思ってるから。そうなんや。私の目覚ましの音は時々違うんだよね。ドゥルルルルドゥルルルって時とか、
一番びっくりするのがトゥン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 、これがめっちゃ怖いんよ。これ知らん。トゥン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 。これのこれかも。トゥンの時点でびっくりして起きる。あ、サイレンみたいなの、サイレンとかも私も聞いた瞬間もう飛び上がると思う。別に設定してない。もう起きるのが怖くなるわ。うん、もう起きるとかの次元じゃなくてもうHP ゼロになる。朝起きた瞬間に もうすがすがしい朝とかじゃない。逆に怖くなる。目覚ましが鳴ったらどうしようっていう、どうしたら目覚ましを止めれるかっていう夢を見そう。そうそうそう、気になったら夢になるからね。私は一応音が鳴ったら起きれるから、そこは良かったな。それが最近疑ってんの、今じゃないって。それから解放される。へー、目覚ましセットして、で、いや違う、あと1時間あるはずだとか、なんか謎に思って、そう寝坊しちゃうね。ベストな睡眠時間わかんない。日によるかな。あと寝不足加減による。
しみだな。ナッツ、なんかナッツ、最近私カシューナッツの美味しさに気づいたかもしれない。カシューナッツってもしかしてめちゃくちゃ美味しいかもしれない。カシューナッツ食べたい。ちょっと殻の感じ、健康にもいいんだ。カシューナッツがいっぱい詰まっとるなんか瓶みたいなのがあって、すごいなって。どうなんだろうな。それは塩味って書いてあったけど。でも結構高級なやつだった。私が見たのは。うん、広島駅にできた。スーパーのカシューナッツさん、でまだ定かではない。本当に私が好きになるか。まだ定かではないからこれからですね。まだなんか全然お菓子の中に一緒に入ってて、そのナッツがで食べたら美味しくて、なんだこれはってなって、後ろのなんか説明欄みたいなやつ見たらカシューナッツって書いてあって、これがカシューナッツっていうのかって。カシューナッツ書いてあった。これがまさか推しメンとの出会い。推しメンとの出会い、こんな感じじゃない。名前は何ですか。カシューナッツの存在は知ってたけど、今になってみたいな。糖質が高い。糖質が高いとダメ？
くさん食べなかったらいいの？程よく食べればいい食べ過ぎに注意。あ、そうなんですか。まあ美味しいからかな。美味しいものってなんかちょっと食べ過ぎ注意みたいなとこあるよね。じゃあナッツはそういうことね。食べ過ぎたらいかんけど、ちょっとやったらいいってことね。ふむふむ。1日10個か。としたら瓶に入った方がいいんかね。あ、ポテチよりかナッツの方がいい。確かに間違いないわ。間違いないですわ。ギクギクッとしました。今日誕生日おめでとう、森道さん。水だって飲みすぎよくない？え、そうなん？じゃあ何でも杉がダメなんや。大豆が一番いいって大豆が一番いい。でも大豆は何にでも変化するよね。大豆って一種類じゃないもん。アーモンドか。アーモンドは美味しいけどね。センズ。なんか最近やったドラゴンボールの映画みたいなのがテレビであって、それが録画されてて見てた。スーパーヒーロー、そうそう。でも私さ、ドラゴンボールのスーパーになってからは見てないから、実際どっちまでしか知らんで、知らないキャラクターとかおって、うん、そうそう、ブロリーとかビルスとかちょっと知ってるけど全然知らん強そうだけど。結局悟空は生きとるんか。そうなんですよ。結局生きとるんか。
輪っかつけて帰ってくる。うーん、そうなんだ。何でもありおもろい。あ、そうなの。フリーザも生きとんのか、生きてないんか。ゴールデンフリーザでもフリーザってあれ聞こえ、あれる、ゴールデン、あ、地獄で生き返った、え、嘘、何人いるのフリーザ何人おるん、復活の F もうでももう何でもありの方がもう。もう言うよね、もう最初の道のりもあったしね。100年分100年修行した、100年修行ってもうなんかドラゴンボールの世界だったらさ、ああと思うけど、もう普通に考えたらえって、うん、パンちゃんじあるパンちゃんじあるな、どっちどっちのパンちゃん、あやぱんさん、パンコさん、久しぶりに見たな、やけん。
ドラゴンボール。こんな感じだったなって思い出した。もはやもうオールスターズみたいな感じがした。敵だったのもなんか味方になっとるし。名前やばい。また一巻から見たくなるけどさ、結構何日かかるか。何なんだろうな。最初の頃の悟空を見て初心を思い出すっていう。今もう強すぎて。小さい悟空。いや、目が重たくなってきて、目かなんかやったかも。なんか今まぶた大丈夫でした？今私まぶためっちゃ重くて目が2分の1ぐらいになっちゃった気がする。目が2分の1。母目覚めた。自分が面白くて目覚めた。面白かった？そう、一瞬意識なくなりかけたよね。昔の
悟空のこととか思い出したら昔のことを思い出そうとしたら意識が遠のいていったよね。なんか昔のことを思い出そうとしたら意識が遠のいていかん。ふわーって、私は昔って私はこの前、眠ってしまうよね。ならんのか。そう、私は昔、そんな昔なんか。そうなんやね。昔話されたら、確かに。でも昔話されて寝たら失礼すぎん。自分は昔さ、あ、すいません、昔のことを考えたら眠気が。昔の話はちょっと、でも大丈夫って、人の話を聞きながら寝たことないから。1対1だったらね、1対1だったら全然大丈夫。え、許せる？目の前で私は。すごい、え、今なんか言ってた。今なんか言ってました？ってなったらどうする？でもあるよね、漫画とかアニメとかってよくなんかいいこと言う時とか告白しようとしたら寝てるんかいみたいな展開あるよね。寝てる、本当に寝てる可能性もあるし、寝たふりな可能性もある。その場合その2展開で、そうそうそう、確かに聞こえないパターンもあるよね。急になんか言おうとしたら電車が通り過ぎて、え、今なんか言った。もう一回言ってみたいな、あるよね。一回しか言わないからよく聞いてくださいって言って言ったら、ふわーって踏切の音か電車の音、え、今なんて言いました？え、なんであんなに告白しようとしたら何か起こるんだろうね。
まあ、うまくいかないですよそんな簡単に。そう、1話で終わりませんからね。ね、すれ違いがね、なんかどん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 すれ違っていくよね。でもううわーってなって、本当は違うよって、この人はこういうのが仕事があってからみたいな。この人は仕事が長引いてからみたいな。あーって本当よね。でも楽しんでるよねこの感じを。ふーってなって、やっぱね、人間関係はすれ違っとるね主に。主にはすれ違いかな。やっぱり言葉に出すことは重要ですね。切ないね。バタフライ。推しメンに可愛い、好きって言えない。推しメンだからこそ言っちゃえ。言っちゃえ。息の仕方変えよう。ドゥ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 ンドゥルドゥルルルドゥルルルルドゥルル。誰、私言っちゃえって言って、それはでもさ、推しメンだからこそさ、なんか素直になれないみたいなことあります？もはやない。だからこそ好き面には言えるのに、なんかたくさん褒めれるのに、なんか知らんけど推し面には厳しくなっちゃうみたいな。あ、緊張して話さない、それはあるよね。そう、なんか別れそう。推しメンにはもうめちゃくちゃ激ヤマ激ヤマの方と、なんか推しにはなんかうん、幸せになってほしい。好き面には言えるのになって、推し面に厳しくなるのは倦怠期。倦怠期。あ、そういうことか、倦怠期なんだ。辛いよ。辛いよ。ツンデレ、ツンデレしちゃうってこと。夫婦。夫婦。
あ、そうなんだ。へえ。推しメンに叱られたい。あ、え。推しメンには叱られたい。へえ。そうなんやな。確かに、でも確かにね。いろいろあるよね。理解できません。そうね、そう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 、そうなのよ。うん、それぞれやな。私は、褒めてもらいたいけどね。私は褒めてもらいたいし、愛も欲しいんですよ。そうなんか、私はそっちの方だからね。倦怠期とかあるんやな。ファンに厳しいアイドル、ファンに厳しいアイドル、わかんない。私はそれはちょっと、あの、なんか物申すあれじゃないけど、それは人によってなんかやり方とか、そうあるんじゃないかな、わかんない。私は それが好きって方もいらっしゃるし、うん、私はどうだろうな。でも私厳しくされても優しいけどね。私っていくらあの厳しい対応されても優しくするけどね。そうよ。いいえ。あんまバトルせんよね。なんかダメなことはダメって言えるけど、厳しくしないよ。余裕あるってか、うん、どうだろう。分かんないな。そう、感情あんまならんね。感情ちゃんとあるけど表には出さないかな。でも私はちゃんと
返そうとするよ。いつも優しくしてくれる方にはちゃんと私も優しく返そうって思うから、それの多分共有かな。サイアンと目の前で会って可愛いと思わないファンはいないありがとうありがとう。なんか別に厳しく言われてもそんな厳しくはしないけど、思い出すぐらいかな。そうだね、お互いに楽しいのがいいね。え、どうだろう、なんだろう、なんか厳しいっていうか、まあ、勝手に心がバリア張ってるって感じ。自分が傷つかないようにしてるのかなって。人はそうだよね。え、壇上にいる。え、本人？え？なんで？めっちゃ恥ずかしい話題だったんだけど。めっちゃ恥ずかしい話題していたんで、語ってたんですけど、私やばい、語ってたよ、語ってた、恥ずかしい ココちゃんだ。いいタイミング、全然恥ずかしいよ。え、でもどん、え、コメントできないっけ。そういえば、ね、学生さんなんじゃない、もしかしたら。嬉しいよね。なになに、なんで来てくれたの？なんで来てくれたの？
コメントできません。かわいい。かわいいね。かわいいね。7位、確かに7位、え7位うん、ココハちゃんだよ。ギフティングしてくれたってこと？え、もう本物だよね。え、なんで？レインボー？レインボー投げてくれたん？かわいいレベル100。うん。かわいいレベル100やん。ね、ちょっとめでちゃう。うん。めでちゃうよ。かわいいよね。だって見に来てくれて、でなんで見に来てくれたか分からんけど、でレインボーなんかくれて、本当よね。推しメンだから、嬉しい。ね、この可愛さ、レベル100です。あ、フォローしちゃうぞって。ドラゴンボールが好きなドラゴンボールが好きなんかもやばい。ねえ、恥ずかしい。でもすごい語っとったけんな、私倦怠期について。ココハちゃんは倦怠期ないよね。ないよね。ないよね。圧じゃないよ。ちょっと不安になって聞いただけじゃん。だけじゃん。そう、ココちゃんって呼ぼうかなって思ってる。めでたいな。めでたいな。ナッツ関連やっぱカシューナッツ。
こちゃんは17歳。17歳、え、待って、私10個下、え違うか、今何歳、私25歳か、ほぼ10個下よ。お前が、あ、そうそうそうね、同世代と思ってたね、そうなんよ。そうね、りゅうちゅう何歳だっけ、りゅうちゅう14歳、15歳になった、あ、16歳になったリア充かわいいよ。え、ノアピ14 ノアピが14歳、え、ノアピ14歳、信じられん。なんて14歳いや、ノアピだってもうそうよ、だって私が14歳だった頃、あんなもう完成されてないもう完成されてるやん。いや、これからもっと完成されていくんだろうけどさ、大人っぽいな。リュウツンが明日誕生日で16歳、あ、そっか、リュウツンかわいいよね。私私何、明日は16歳か、青春だね、青春だね私10代、やめて、10代なんかちょっとそういうちょっと違う方に行ってるからフ私の青春は今だから今青春してるからね、私も。弓塾は出してるからね。嬉しいね、嬉しいな。私ちょっと棒読みだから嬉しさ伝わらんかもしれんけど、嬉しい、嬉しい時はちゃんと嬉しいって言葉に出すようにしてて、で本当に嬉しいと思ってる。
来てくれたんだろうまだちょっと思ってるっていう。そっか、高校卒業せんとなんだっけ、何時だっけ、9時、10時以降はなんかできんみたいなのあるよね。クルタン、推しクルタン、確かに。なんかね、ほんまやな。でもね、そう、仲良くなりたいと思っているんですよ。この前ちょっと話した。ちゃんは DG です。え？なんかこの流れ、なんかこの前もあったな。くるくるかな。なんかあれ、これくるくるの流れと一緒。デジャブなんだけど、あれ、リア注文。STU ではサーヤンですよね。STU では、そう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 、うん。いいなぁ、いろんなメンバーに大好きですって言ってんのが、ね、なんかくるくる思い出した。あれ、好きです、いろんなメンバーに好きです。あれあれ、リア中、あれ。あ、まあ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 、思い出しただけですよ。おもろいな。コアちゃんがもう震えてるかもしれない今。とりあえずね、嬉しいな、来てくれてありがとう。
ズン何十味ね、すぐしようかね。嬉しいな、最後まで。よっとっと。どうも。よかった、目が覚めたよ。明日は休みまして、もうすぐ0時ですよ。お風呂に浸かろうかね。今日何時に寝るかな。2時、2時か。結局昨日も2時に寝たんですよね。あ、変わった。あれ、いなくない？あれ、いなくない？ココちゃんいなくなったよ。ココちゃんいなくなったじゃん。あれ？いなくなっちゃったよ。怖くて。怖かったの？それか気遣っちゃったかな？気遣っちゃったかもよ。そっか。のむさん、つばめさん、りょうへいさん、なぴちゃん、まいせんたん、なおさん、けいさん、せいやんさん、こうべのひっきーさん、のぶさん、F しぶやさん、あきやんさん、みっちーさん、ぼさつさん、かぞうさん、こっぺさん、ふじぽんさん、さとけんさん、しゅんさん、たっとりたろうさん、まささん、KKK16 さん、台湾のこうさん、はんちゃん、猫のおかずさん、きちねさん、メガバイトちゃん、ホタテ様、ゆいぞうさん、オーサムさん、ひやきらさん、らくらくさん、キリーさん、ロックオンさん、にな丸さん、
ってことはもう聞いてないかな。そうだよね。ココハちゃん、ありがとう。私が早く読まんかったけん。もう寝た。嬉しい出来事でした。ほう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 。ありがとね。今日もありがとうございます。今日も京都で ありがとう。な、結構お腹いっぱいだな。めっちゃお腹いっぱいだ。お腹いっぱいやけん眠いっていうのもあるわ。リール見てね。お疲れでござる。見た。よかった。すぐお風呂入って寝るよ。ありがとうございました。